土台にして挑戦してほしいかなと思います。こんにちは、2月号の近代史文書の解説を始めたいと思います。はい、李白の聖兵朝史の、読み下しですね。雲と花を、楊貴妃のことを、楊貴妃をイメージするという詩です。中国の漢詩って友情の詩が多いんですが、こういう艶っぽい詩はなかなかないですね。ちょっと優しい雰囲気で書けたらなと思います。
通に書くとちょっと文字数が多いので、漢字とひらがなのバランスとか、あの漢字も思い切って小さい字を入れていかないと、収まらないのかなと思います。あとお手本は1行で書いたんですが、やっぱり教書はぜひ挑戦とか実験的な作品もあってもいいと思うので、2行とかちょっと違う構成とか、ぜひお手本を土台にして構成を変えてみたりとか挑戦してほしいかなと思います。